ライズシリーズといえば虫、虫といえば草虫根、そんな草虫根を代表する鉄柱主義がインセクターハガオも凌駕する圧倒的な虫さばきによって一気に垂直落下をして脳天勝ち割り絶頂攻撃を繰り出す。そう、こう言う。草虫根の中ではモーション値が80と最大で、とんでもねえパワーに感動の嵐が巻き起こることはなかった。落下攻撃といえば前作アイスボーンの吸収好きを思い出すんですが、落下して攻撃するという共通点以外はうんことうんちくらい全然違うよ。アイスボーンの吸収好きは落下攻撃の際に感性が働いてある程度の移動性能があったんですが、交流は男のドストレート垂直落下、ほぼ修正が効かない交流はめちゃくちゃ当てづらいんすわ。しかも着地直後は長すぎる硬直にうんこの凝縮完全体、吸収好きとは似て非なる真下すぎる攻撃に全インセクターハガが泣いた。とはいえ武闘跳躍からつなげる空中コンボの締め技としては優秀。武闘跳躍を重ねれば重ねるほどバフがかかり、交流は最大で2倍という絶頂バケモン火力に脳汁ぶっしゃー。とはいえこのバフ要素が使い勝手に影響ありで、反強制的に儀式武闘跳躍を強いられていると言っても過言ではないんすよ。元になっているであろう前作の吸収好きはとりあえず空中攻撃の締めに使っても強いし、そこからのコンボ派生もストレスフリー。一方交流は着地硬直がデカすぎ献身で、とりあえず締めに出すという技ではなく使い勝手が悪いんすよね。まあ参拝ではないし、むしろ使っていった方がいい技なんですが、素直に無視消費の代わりに強化された吸収好きみたいな性能だったらよかったのにな。吸収好きを改正委員会もあるし、次回作に期待。ということで今回は残念だった鉄柱主義を紹介していきます。もしもう少しこんな感じだったら活躍していたかもなみたいな主観的な評価もしていくんで、ぜひ皆さんの意見もコメントでどしどしください。どうもワイヤーステップ教の鍋蔵です。それでは続きをどうぞ。ライトボーガンの鉄柱主義は反撃榴弾や旋回移動などボーガンにとっては必須級なポジション取りを支える技が目立ちます。じゃあ似たような移動技の鉄柱式滑走も優秀なのかなと思った近接武器しか使えない素人ガンナーは天才です。反撃榴弾は名前の通り無敵判定で反撃しつつ距離も取れて、旋回移動はすごく横に回り込む移動で癖がすごいしバフもある。どちらも素人ガンナーには優秀ですが使いどころが難しい技です。一方で鉄柱式滑走はすんごいぞ。ただ単に前へ爆速で移動するあまりにも単純すぎる行動、しかも追加でボタン入力することで単焦素鎮近接射撃を発射。こいつは切断属性になっているんで尻尾を切り落とせるのが神なんすわ。ガンナーのくせにモンスターに大接近してディープキスができる距離で切断射撃をバッコリ決める。そして濃厚なキスの後にはピロートークを思わせる素敵で長すぎるリロードをまったり塗ったり始める。ここまでを聞いて IQ2 くらいの天才視聴者は気づいていると思いますが、鉄柱式滑走をする意味もしかしてない。尻尾を切るのも残裂弾でいいし、爆速で前方に行くといっても旋回跳躍なら空中から距離を詰めつつ射撃ができるし、旋回移動はエイムカメラを横に向ければ前方向への長距離移動に利用できる。鉄柱式滑走のいいところは寝起きへの一撃としては火力が高いのと操縦蓄積が優秀なところくらい。正直言ってこれといったメリットのない技だし、移動や回避系の技は反撃榴弾や旋回移動で完成されているんで鉄柱式滑走の採用理由も改善案もない。強いて言うなら長すぎるピロートークリロードを爆速走路リロにしてディープキスアタックをモーション値1000にするぐらいですかね。つまり終わりなんすわ。双剣の鉄柱主義といえば人間を超えた蒸気一式切りもみ回転の螺旋斬なんですが、サンブレイクが来る前は鉄柱斬士がメジャーだったんすわ。鉄柱斬士は区内をモンスターにぶっ刺して糸が切れるまでの4秒間にラララララッシュ、ヒット数に応じて最終的に区内が爆発、脳汁沸騰爆裂ダメージを与えられるんすわ。しかもこの爆裂ダメは1ヒットあたりモーション値にして5だけ上昇していき、オルガ5日並みの止まらない斬撃を与えれば双剣とは思えないぶっ壊れ数値が気持ちいいってのはライズまでの話。この爆裂ダメージには属性や状態以上回心が乗らないのがとんでもなく残念なんすわ。でも鉄柱斬士のいいところは終わってないぜ。なんと区内ぶっ刺し中は1ヒットあたりモーション値にして4という鎮火す追撃ダメージも発生。この追撃にも属性や回心は乗らない残念仕様ですが、無数に発生するダメージ表記に絶頂等しいレギュラー満タンなんすよ。こんな絶頂攻撃を使わないにわか
双剣使いなんていないでしょう。そう思っていたのはやっぱりライズまでの話。サンブレイクからはお察しの血で血を洗う大属性時代、属性ダメージの乗らない鉄柱残滓は環境的逆風によって死んだ。お前船降りろ。その枠螺旋山と被ってるから。さらに言うと技発生直後になぜか一歩下がってしまうのがやばい。たった一歩なんて誤差でしょうと思っていたんですが、これによってその場で乱舞を出すと空を切る虚無タイムが発生。もちろん1ヒットもしないんで追撃ダメージもかす。すぐに乱舞したいのにピエン。そしてかけり虫ゲージのクールタイムは絶望の30秒。もしサンブレイクがインフレにインフレを極めた属性一強アホバカ環境でなければワンチャン活躍の場があったかもしれない。追撃に属性ダメージが乗っていれば螺旋山との選択になるくらいのポテンシャルはあったかもしれない。カプコンが螺旋山を出したのが悪いよ。枠が同じなのも悪い。あまりのバケモンパワーで全てを昇天させる絶頂攻撃っぽい名前の昇天好き。チクチク地味陰キャなランスの技とは思えない。主張の激しい技名から繰り出すモーションは同じく主張の激しい激圧行動ですんごいぞ。技を発動すると俺の家よりも高く飛び上がり一気に垂直落下をして脳天勝ち割り中身もろ出し攻撃を繰り出す。それこそがコウデュー。おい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 、パクリじゃねえか。人気のないドマイナー武器にはモーション開発をする予算も出せないんかと、またしてもカプコン批判をしてしまいそうになったんですが、さすがに中身が違っているのよ。交流とは違って昇天好きは落下攻撃が多段ヒットになっており、背の高い敵や対空中の敵にはバチコリダメージを出せるんすわ。しかもその多段ヒットモーションは属性補正 1.5 倍で絶の超の脱の糞。落下のヒット数が2ヒット以上すれば入れ替え選択肢のルテン好きのフルヒットを超え3ヒットさせればランス中最高パワー、溢れた涙で琵琶湖ができるんすわ。そしてこの技が光るのはランスらしい反撃の時なのよ。ガード後ののけぞりモーションを消しつつ昇天好きをぶち込めるんで、ランスのコンセプトに合ったガードしてからの反撃にもう最高の技なんすよ。え、全然残念じゃないやん。まあ今言ったのは理想論的な話で、実際使うには落下攻撃の多段ヒットは狙いづらいんですよね。少しでも背が低いと多段ヒットは不発して激内素沈状態。多段ヒットを狙うにはモンスターが頭を上げる動作のタイミングなどかなりの経験が必要になるんすよ。さらに着地時の硬直も体感昼飯前の授業レベル。クソデカランス棒が地面に突き刺さるんでそれを引っこ抜いて構え直す。そんなデカすぎる後隙は昼飯後から部活までの授業時間レベル。多段ヒットを狙いにくく、しかも後隙のデカい落下攻撃。やっぱりお前交流だな。せめて多段ヒットの判定がもう少し緩かったら火力も安定して出せていい感じの絶頂昇天技だったんですが、そうはさせないカプコンの憎い調整に泣いた。またもや総中高の鉄柱主義がエントリー。虫使いによるうまく虫を扱えないシリーズなんですが、技の内容はというと幼虫をかけり虫のように使って爆速移動する技。この時幼虫がモンスターに当たっていればエキス採取から回収まで行えます。このエキス採取がえらいポイントで、幼虫滑空は空中にいる状態でも発動できる。つまり唯一空中でエキス回収ができる貴重な技になっているんすよ。正面への移動中には長めのハイパーアーマーもついており、プロハンが使えば有能なことこの上ない。とここまで聞くと有能技ですが、残念ポイントもうんこもりもり。まず同枠にある鉄柱子跳躍と違い、この行動自体に武闘跳躍効果がない点。もしこの効果さえあればコンボの指導技としてかなり有能だったはずなのよ。そして最もヤバいのは移動の癖がすごくてヤバい。ハンターが飛ぶのは幼虫を飛ばす方向なんですが、モンスターに印がついていればその方向に幼虫が飛んでいき、ハンターも飛んでいくなんですが、照準を出していれば印を無視して照準先を優先し飛んでいく仕様なんすよ。そしてさらに技の使用前に領虫を出していれば照準や印を無視して領虫の方向に移動します。え、つまり意図しない方向に飛んでいく習熟するまでは使いづらい鼻クソ技ってこと。俺みたいな波半以下の底辺ハンターは使用時に頭がこんがらがって脳みそとろけて耳から漏れ出し、謎の方向に爆速移動してオツを活性
いでいく地雷になるんすわ。あー、武闘跳躍の効果があったり、移動先のミスをしない技があればよかったのにな。鉄柱子跳躍、え、それ鉄柱子跳躍でできますよ。わお。まあ鉄柱子跳躍はエキス回収ができないんで差別化はできるんですが、多くの人は鉄柱子跳躍でこと足りてるみたいなんすわ。使いこなせば悪い技じゃないっぽいけど、素直じゃなさすぎる挙動が全部悪い。侍魂を燃やしまくった結果、すべての鉄柱主義がバカ強くなったたち。そんなたちの鉄柱主義の中でも影が薄いのが豪鬼神斬り。モンスターの攻撃を受け流しつつ豪鬼神斬りを繰り出す技。パッと見た感じ、見切り斬りや居合受け流しからの鬼神派生や居合抜刀鬼神斬りと大差ないんですが、使い勝手が神なんすわ。見切り斬りなどは何かしらの攻撃後にしか派生できません。しかし豪鬼神斬りは抜刀さえしておけば鼻くそほじり棒立ちからでもカウンターを出せるのがやばい。モンハンダブルクロスのブレイブたちを思い出すね。さらに侍が頭を悩まし続けるカウンター後の攻撃がヒットしない問題。これのせいで錬金ゲージの段階を上げられないのがナエチン、俺はソチン。しかし豪鬼神斬りはカウンター攻撃を使っても錬金ゲージの段階を上げられるのが偉すぎ剣心の藤原の塊なんすよ。しかも他の鉄柱式とは違って1ゲージ消費でクールタイムが6秒と光の速さでも速い。じゃあなんでこの技が残念なのかというと、絶頂できない寸止め技だからですわ。入れ替え先となるのはバケモン火力の飛翔蹴りと桜花鉄柱鬼神山。どちらも瞬間火力が蒸気一死脳汁ドバドバ技であり、決まった時の快感指数が地球崩壊のビッグバン。そんな絶頂技を差し置いて、ただの棒立ちゲージ回収の神たるロマンのかけらもない立ち回りはゴミ箱ぽいぽい。さらに言うなら技の性能自体は普通にいいんですよ。でもタチってわざわざ虫技枠を一枠割かずとも、見切りや特殊納刀からの居合抜刀鬼神斬りとかカウンター行動プラスゲージ回収はタクが豊富かつ強いんすよね。高い火力が出せる水月とかならいざ知らず、わざわざ優秀で強いだけの豪鬼神斬りを選ぶ必要性がタチの性能的に薄いってのが一番残念だと思うんすわ。この性能の技がハンマーに実装されていたら、相手の攻撃を受け流しつつ成功後は強制でタメさん行動に即派生できるとか、そんな未来もあったのかもしれん。モンハン界を代表するアホバカ DPS 武器といえば、そう、弓です。そんな弓に強い鉄柱主義を渡してしまうと、ゲームがぶっ壊れるのは幼稚園児頭脳な俺でもわかる。だからこそ、量調整の神であるカプコンは、絶妙なバランスを保った火力技の一手を生み出したんすわ。この技の概要としては、1射目に糸付き矢を発射、そして2射目を糸のついた場所に当てることで、切断属性の攻撃に変化させる尻尾切りアタックなのよ。そして特徴的な仕様があって、通常の射撃から続けて一手を使うと直前のため段階が維持され、2射目にもためが乗ったままになるんすわ。さらに一手を発動してから1射目までの間にチャージステップとかも挟めます。つまり爆速でため段階を上げながらそのためを維持することができて、ウォッシュレットの発明と同じぐらい偉いんすよ。みんなはウォッシュレット使う？俺は基本使うけど、汚いトイレでは使いたくない気持ちになる。さらに一手の発動ではスタミナが消費されないこともあり、一手、二射目、五射、一手、みたいな感じでループができちゃうのよ。これには DPS のバケモンも絶頂パワーに脳汁ブッシャーとはならない。一手の残念なポイントは、とにかく一射目のクソ雑魚一本射撃です。ため段階を維持するとはいえ、糸付きアホチン射撃は寸止め便秘うんこすぎて DPS は実質ゼロ。ループもできると言いましたが、風まといなどで補強しても、かけり虫の回復はよほどじゃないと追いつかない。つまり絶頂できない残念技。どうすればよかったかというと、存在意義が微妙すぎる技なんで、どうしても尻尾切りしたいなら矢切りの選択肢もあるし、まあ罪ですね。鉄柱子で自分を地面と同化させ、ガードをカチンコチンコにするガンランスの鉄柱主義。ガードの受付時間が 0.8 秒と短めなんですが、ガードの成功時には切れ味が15だけ回復する効果があるんすよ。え、ただガードして切れ味をわずかに回復するうんこムーブ？おい、ライズ時点でのガンスを支える必須技やぞ。嘘だろ？ライズ時代のガンランスやばすぎ。で、なぜライズ時代にこの技がガンスを支えたのかというと、まずガードエッジの最大の特徴は、どんな状況
況でも繰り出せる便利さにあります。大体の攻撃後の後隙を消すようにガードエッジを発動できるんで、普通のガードでは間に合わないような走馬灯の嵐の中でもバチコリ生き残れて、毎分興奮俺だっぷん。ガード性能の有無に関わらず最小反動で受けれる強固な技でもあるし最高。しかもガードエッジのガードが成功すると、叩きつけやステップなどのモーションへと爆速で連鎖、特に流行法への派生が強力で、この流行法をモンスターのケツにぶっ刺すためにガードエッジをしていると言っても過言じゃない。切れ味消費が激しいガンス的に切れ味回復効果も地味に嬉しいしね。なんですがそれはライズまでの話。サンブレイクでは新しくリバースブラストが登場。この技がもはや説明不要の屈指の強技で、無敵を生かした回避に優秀な発生先と技自体の高い火力、移動技としても優秀と至れり尽くせりなガンスをマジで支える最強技だったんすわ。ガードエッジはリバブラとの入れ替え技の枠になってるんで、必然的に需要はそこの底へ。リバブラ追加に伴い成功時のおまけ効果強化とか手こ入れしないと、そりゃこうなるよ。泣いた。視聴者の皆さんはクロスシリーズに存在したエキスハンターというバケモン狩り技を覚えているでしょうか。簡単に説明すると、フルスイングでぶっ飛ばした幼虫が3色エキスを回収してくるという、虫使いにとっては夢のようなバフモリフィーバー大変革なすんごい狩り技だったんすよ。総中根はエキス回収から始まる武器だったんで、それを1回でしかも全色集めれるのは破格でした。間違ってもエキスを自分から捨てるなんて、よほどの見返りがないとできない。それが虫使い世界の総意なんすよ。あー、サンブレイクではエキスハンター来てほしいなー。そんな願いを叶えるどころか、カプコンの逆張り精神によって爆誕したのが核中撃なんすわ。その時点で回収した全てのエキスをコネにコネまくり、うんこ凝縮完全体を作り出す。そのうんこ完全体をまとった幼虫をぶん投げてモンスターにダイレクトアタック。そしてその幼虫に向かって急接近して印をつけながら武闘跳躍コンボにつなげられるのよ。一番のセールスポイントは、なんといっても全エキスの消費。もうこれで終わってもいい。だからありったけを。その先で放つ幼虫さんはとんでもねえ火力を出せればよかったのにな。幼虫のタイプによって性能は違うんですが、正直言って交流の方が火力が出せるんすよ。しかもエキス凝縮ぶん投げモーションには特にアーマーすらついていないんで、全エキスを集めるだけ集めて方向とかでキャンセルされると、全てを無にキス絶望と虚無が襲いかかる神技でもあるんすね。まあ仮に火力がそこそこ出るとしても、生命線であるエキスを全て捨てるなんて行為は心が強い無脂肪使いにしかできないんすわ。FPS のような最高に絶頂できるマシンガンをモンハンでもぶっ放したい。そんな強欲な壺に肩まで使った願望を叶えてくれる鉄柱主義が機関鉄柱弾なんすよ。技を発動すると鉄柱紙で作った特殊な弾を装填、そこからマシンガンをぶっ放すんですが、その数がひとしの絶頂が止まらない怒涛の20連射でバカすぎ献身。被弾箇所は鉄柱紙がぶっ刺さった状態になって、この部分に追撃射撃をすると送流蓄積値、V 破壊蓄積値、ヒルミ補正を得られて普通に偉い、なんか普通に強そうだなって感じに聞こえるんですが、お察しの通り鼻くそマシンガン20連射という数はすごいんですが、一発ごとの火力は鼻くそ。レベル3、3段の1ヒット分程度のダメージ表記に累戦崩壊レベルの悲しみに包まれるしかなく、さらにきついのがその鼻くそダメージを上げる手段があまりにも少ない点なんすわ。一般的な弾強化スキルはもちろん適用外で、雨粒武器の固有効果である鉄柱主義強化くらいしかないんすよ。つまりほとんどの場合は鼻くそを20連発するだけのマシンガン。見た目のインパクトに反して絶頂できないパワーでうんこが漏れる。ただしデバフ効果だけを見ればそこそこ優秀。ただ火力に優れたハメ武器であるボーガンという武器種で、わざわざデバフだけがそこそこ優秀なこの技をアヘガを20連発したいかというと、答えはノー。素直に属性弾を打とう。スタミナを DPS に還元する弓。そんな弓のスタミナ管理を楽チンコにしてくれるのが休息法なんすよ。出始めに無敵時間のある後方ジャンプを行い、一瞬しゃがんでくつろぐことで戦場での疲れを癒し、スタミナを爆速で回復させるのがこの技。ジャンプの方向を左右と後ろの3種類に振り分けられるんで、ポジション取りとしても使えるのがグッド。弓の位置取りっていろんな武器種の中でもかなり重要な要素だし、それを調整しつつ弓の火力源でもあるスタミナ
も回復できる、しかも無敵時間もわずかだけど存在する、え強いやんってエアプの俺は思っていました。回避用としては受付時間が短くシビアで、三河足矢切が位置取り&回避行動としても優秀なんで、そういう移動用として採用するには少しきついんすよね。じゃあスタミナ回復は強化奮闘転移無法わあ、そもそもスタミナを回復させる必要なんてねえや。しかも同枠の入れ替え技に飛翔睨み撃ちがあって、高い火力を出しつつ上空へ回避も可能なこの技が選ばれる率が高いんすよ。技単体で見れば弓の超重要なスタミナを急速に回復でき、無敵判定もあるんで優秀ではあるんですが、スタミナ管理を一手に引き受けるぶっ壊れスキルの存在があり、環境的に使う価値が見出しにくい技になってるんすね。無敵判定成功時にスタミナ消費無効とかあれば評価も違ったのかなとも思ったんですが、奮闘のせいで意味ねえや、終わりだこのゲーム。ちなみにスキルが整っていない序盤では優秀みたい。かける虫の異次元パワーがあれば坂道がなくてもアスカ文化アタックもできるんじゃねえか。そんな三次会の泥酔状態で生まれたに違いないのがハンマーの鉄柱回転攻撃なんすわ。この技は双剣の螺旋山も裸足で逃げ出す、無限の縦回転を敵に浴びせる脳筋攻撃、こんなモーションで脳天を殴られたらさすがのモンスターも爆速スタンで昇天グッバイと全ハンターが思ってましたが、それじゃあカプコンさんへの解像度は低いよ。なぜかこのとんでもない大車輪のくせにモーション値が一発あたりたったの25ためアッパーの半分以下って、まあ、さすがにフィニッシュの叩きつけ部分は最大で100とギリギリ絶頂できますが、派手な見た目に合っていないのが残念ポイントです。しかもなぜか当初は属性補正で 0.7 倍という沈下数補正までされているのよ。カプコンって 0.7 っていう数字好きですよね。さすがにもうちょい火力がないと使われないよと思っていたら、サンブレイクのアップで第3弾でまさかのテコ入れ、モーション値を上げてもらえたんすよ。カプコンは神か？回転部分のモーション値は25から35にアップ。さらに属性補正も謎 0.7 倍から 1.0 倍になり、属性環境でも使える。ありがとうカップコーン！まあ、それでも火力部分で見たら微妙に足りないんですが。でもマルチとかで思考停止でぐるぐるする分には結構強いかもしれない。まあでも楽しいのは間違いないね。つうかヒットストップによる DPS 低下が痛いんだよな。前方に踏み込んで月を繰り出しながら、かけり虫を使って陣薬を塗り塗り、縦に擦りつけることで摩擦熱で着火して効果を発揮する。字面だけはかっこよく聞こえる片手剣の鉄柱主義である銃撃の陣薬。モンハンクロスシリーズでは、地球崩壊蒸気一死バカ狩り技の混沌の陣薬がすごかったんで、片手剣使いの皆さんは、混沌の陣薬なしでは生きられない体にされていました。ワールドシリーズでは陣薬を没収され、ライズでも没収されていたんで、片手剣使いは禁断症状とうんこが漏れに漏れまくっていたんですが、サンブレイクで銃撃の陣薬がついに爆誕。これには陰キャですらクラブで踊ってしまうくらいのぶち上げテンションになるしか。え？待って、銃撃って言った？そう、この鉄柱主義は混沌の陣薬ではなく銃撃の陣薬。しかも性能はモンハンクロスの銃撃の陣薬と全く同じ。あっちはアイテム、こっちは虫技、存在の重みが全く違うのよ。しかも性能は据え置きで弱くもないが特別強くもない。あまりにも弱いと気づいたカプコンはアップで第3弾でテコ入れ、使用時に切れ味を20だけ回復する効果を追加してくれたんすわ。手数武器にとっての20はかなり少ないんですが、技物などと組み合わせればそこそこ優秀。サンブレイクの片手剣は剣部分がかなり強くなっているんで、切れ味回復の手段が増えたのは結構嬉しかったんすよ。そんなんで巷では砥石の陣薬とか言われていたり、悲しいね。素直に混沌の陣薬を出しておけばこんなことにはならなかったんじゃないか。というか何に虫を使っているんだ。もしかしてこの陣薬、虫をすりつぶして煎じてる？コメント返信コーナー。女性 YouTuber の中で一番応援しています。これからも楽しい動画配信楽しみにしています。女性 YouTuber ね、まあ人が見る人が見ればナベゾは女性に見える可能性というか、俺の声が女性に聞こえる可能性もあるというね、まあここで一つの仮説が立ちました。まあたまにね、てか最近なんか YouTube であるのがなんかコメントワープバグがあって、明らかに俺の動画に対するコメントじゃないコメントがつくんですよ。え、絶対これ動画違うよなみたいな。俺のチャンネルとかじゃなくてもう全く違う動画に対するコメントがなぜか俺の動画につくんだよね。多分このコメントもそうじゃ
じゃないかなと思うんだけど、仮にそうじゃないとしたらやばいね。はい、ではご視聴ありがとうございました。他の動画の視聴高評価よろしくお願いします。お疲れ様でした。